どうもどうも、ロマンシングサガリユニバース無課金野郎です。本日は、2021年クリスマスガチャを引いていこうかと思います。狙いは最終皇帝女です。現在は、328,247 ジュエル持ってまして、天井まで全突破でいこうと思います。それでは運命の10連目、それでは20連目いきます。はい、マコが走りました。はい、マコ走りました。はい、ピコン。お、どう？20連目で、はい、ボクオーン来ましたね。ボクオーンです。これも欲しかったので嬉しいですね。はい、ボクオーン確保です。まあ欲しかったやつなのでよしとしましょう。それでは、30連目いきます。何も走らない。何か SS が当たりましたが知らないカットインです。やってみるか。あ、これは、新しい弦が当たりましたね。40連で新工場の弦が当たりました。これ普通に持ってないので嬉しいですね。弦、新しい弦です。これは嬉しいです。ちょっと性能などは後で見てみます。それでは、50連目いきましょう。ちょっとこのとこで気持ちを切り替えて、ちょっとタイトルに戻したりしましょう。それでは60連目いきたいと思います。最終皇帝女来い。最終皇帝女来い。はい、2匹走りました。お、キックなし爆発です。 SS2 体確定。これは熱い。かぶる可能性はだいぶ低いと思います。はい、来ました。ボクオンです。ボクオンかぶってくれました。これはきつい 1% を引いてしまいました。はいはい、弦ですね。ボクオンと弦のダブリかぶりという悲惨な結果になりました。確率はどんなもんなんでしょうか。なかなかきついです。なぜすり抜けてない欲しいところをピンポイントで行っちゃったのか、私ショックです。はい、気を取り直して、70連目いってみましょう。80連目いきましょう。ちょっと確率を操作したりなんかにして、80連目いきます。はい、鬼面走走りました。はい、80連で、3人目のボクオンです。ちょっとこの 1% は何なんだっていう感じですね。きついですね。
僕も3人目です。はい、ちょっとそこはかとなく嫌な予感がしているので、ホーム画面戻しという裏技を使おうかと思います。まあ、実際のところこんなことをやったところで何も変わらないんですが、まあ験担ぎみたいなもんです。はい、ホーム画面に戻りました。そして再びガチャに戻ります。いやー、ボクオンが3体っていうのはこう何の 1% を3回引いてくれてんだっていう感じですね。なかなか厳しいものがありますが、まあそういう引きなんだろうということで、90連目いきます。90連目、もう僕音はいらない、もう僕音はいらない、最終工程女かノエルが欲しい。それではいきましょう。はいはい、それでは100連目です。はい、110連目いきましょう。最終工程女来い。はい、マコです。おと、これは僕音じゃないのが来ました。そしておそらく、おそらくの、女さんです。最終工程女手に入りました。そして夕方のニュースも何かやってきました。動画を撮ってる人はそういう通知とかオフにしてるんでしょうか。まあ私も動画撮ってるんですけど、はい、110連で最終工程女手に入りました。この子が欲しかった。それでは、もう天井まで残り40連ですので、天井まで行って僕音も元いノエルも確保しとこうと思います。残りは天井までの消化試合となります。行きましょう。120連目、いっそすり抜けて工場が来てほしい。はい、キックもなしという不思議な結果です。はい、それでは130連目いきましょう。はい、動物走らない。では140連目です。なんか来い。はい、ウサギ走りました。はい、爆発です。すり抜けろと言いたい。ピックアップ以外来いと言いたいですね。ここでノエル来たら非常に微妙な気分。ボクオンとゲイン以外来い。はい、おっとミディアムです。これは嬉しい。はい、新工場ミディアムです。はい、新ミリアム当たりました。性能とかはまあまた後で見ましょうか。これは完璧に技マシーンという感じの実装みたいですね。まあまあ後で詳しいことは見ようと思います。それでは、天井の150連目でノエルを交換してガチャは終わりだと思います。なので、すり抜けろ。はい、動物何も走りません。はい、キック、そして爆発もなしという感じですね。
はい、天井まで回しました。それではショップに行って、ノエルを、ノエルを交換して終わりましょう。ここで操作を間違えたくないというのがありますね。はい、持ってないノエルを天井交換でフィニッシュです。はい、ノエルいただきました。一度踊るとするか。はい、椅子に座ってるノエルをゲットしました。はい、振り返ってみますと、牧音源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 、牧音、最終音工程、女、ミリマム、ミリアム、そして天井でノエルという感じでした。牧音3回当たるなら何か他のやつ来てほしかったのが本音のところです。それではまたお会いしましょう。さようなら、さようなら、さようなら。